天皇杯予備予選2回戦中央大学対東京学芸大学の試合のハイライト動画です。解説は私三浦匠がお届けします。前節32対0で大勝した中央大学、昨シーズンリーグ戦で火花を散らした東京学芸大学との試合でした。中央大学最初のチャンスシーンはコーナーキックから、トリックプレーがうまく決まりますが、これを決めきることができません。その後もチャンスシーンを作り続ける中央大学、しかし決定機を生かしきることができず0対0で前半を折り返します。後半最初のチャンスは17分、左サイドバック相原がシュートを狙いますが、それはポストに弾かれてしまう。その2分後にはコーナーキックから一度はゴールネットを揺らしますが、まさかの笛。このプレーがボールに関与したとされオフサイドの判定となります。なかなか得点を奪えないでいた後半33分、中村のロングボールに反応したキャプテン宮城が頭で流し込み、待望の先制点を奪います。その4分後には大久保の突破から一度は弾かれますが、こぼれ球を宮城がクロス、途中出場の小山が合わせ追加点を奪います。後半41分には右サイドでの素晴らしい崩しからチャンスが生まれます。最後は小山が頭で合わせますが、本日2点目とはなりません。このまま試合は終了。終始相手を圧倒した中央大学、2対0で勝利しました。次節は12月23日、青山学院大学と拓殖大学八王子国際キャンパスサッカー場にて11時キックオフです。熱い声援よろしくお願いします。